え、ついにモリーさんとバトルですか。どこ。え、今なんか楽しみになってるって言ってるけど、あ、モリーに挑戦きた。ついに来たか、モリー。なんだ、すごいの使うのか。モリーとバトルに挑戦するな。よしすぐにモリーバトルに備え待っているのだ。また私はバトルに挑戦する気概駆けつけてきたぞ。私とバトルができるのだと。オッケー、対人ね。もちろん、それを待ってたよ。勝負勝負。さあモリー、見せてくれよお前のチームをよ。散々俺を苦しめたそのチーム見せてくれよ。あ、そういうことか。あ、そういうことっすか。あ、そういうことっすか。はいはい、了解っす。あ、伝説の魔物使いに勝てというんだね。オッケー、了解。では僕もとっておきのパーティーで、メタルドラゴン、ドラゴンキッズ、ダッシュルーン。はい、ドラゴン3体にございまーす。とっておきだからこっちもね。はい。はい、というわけでね、まあ、最後の相手としてはね、ある意味、ふさわしいっちゃふさわしいのか。伝説の魔物使い、HP2277。ね、いい戦いにしましょう。いやー、ちょっと向こうの回避率怖えな、やっぱり。向こうの回避率がすごく怖いんで、あとは多分オーブ絶対あるよね。向こう見えないだけでやって、多分オーブあると思うから、そう、勇気の差じゃ負けそうなんだよな。さあ連続ベース、弱点はついてます。なんで当てれるかどうか、当てれてないですね。しっかり当てないと弱点、そう、キラーパンサーに当てたいんだよ。キラーパンサーに当てないとあんまり意味がないんだよな。しっかり当てていきたいんだけどな。魔物なし、これドラゴンキッズやったら絶対食らうぞ。魔物なし、ドラゴンキッズ食らうよ。あなんか変なやついった。お前の頭そんなに良くなかったのね。さあ、当てていきたい。残り2体のドラゴンで。いくぜ !OK! せーの、はい、オッケー、いいよ。さあ、ハゲネの一番で行きましょうよ。めっちゃ狙うやん。ほら、見。ってことは自分たちの与えたダメージほとんど猛ダッシュのみとかいうね。しっかり当てたいんだけどね。なんだ、スペシャルカードを使うの君は。あー待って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 、あー、おお、なんだ、そういうカードを使うな君は。もうよし、当てた。まあでもこんなもんか。あー、どうやら、でもデインと比べると微妙なとこやな。よしよしよし、まあ引いてないね。オッケーオッケー、いいよ。さあ、猛ダッシュでオッケー、当てていく。はい、オッケー、いいよ、いいよいいよ、しっかりしっかり当てるから大丈夫だよ。ああ、しっかり当てればね、ある程度は大丈夫。外れた。おーい、メタドラなんかしたか今回。ちょっとメタドラ何もできてねえんだけど。おい、メタドラ動け。メタドラ少しは動いてくんないとな。今んとこ実質2対3ですよ。またどっかの動画と同じよ。2対3よ。魔物ならし、まあまあ魔物ならしやね。まあ食らったとしても1体止め、うん食らった。いやいやいや、メタドラに効くんだ。このランは効くの知ってるよ、そりゃ。メタドラに当たった。もう命中率悪いな、おい。命中率悪いな、おい。びっくりするからやめて、時々さ。ああ。微妙なとこだな。こっちの命中率が悪すぎるな。こっちの技の命中率が非常に悪いですもん。なんだかこっちの、あまりにもさ、こっちのさ、あの、待って、こっちのあまりにも、あの、確率、ちょっと命中率が悪すぎるんですよ今回。
とりあえずとどめつき打たれちゃうんで、このままだとこれしかないです。 ST はもうこれしかないですね。で互角の体勢に持ち込むしかないな。デインで230か、確実に当てるっていう点では。冷たい木ね、安定を取っていく。今回のところメタルブレスとかなんかドカドカ外してるからね。メタル、そうそう、剥がれる木は全然当たんないからみんな安定取ってんじゃねえかよ。オッケー、これで多分次のターンは勇気のあのとどめ打ち撃のかき消し合いになるんで、どうせそれであとはねもう普通に打ち合っていくしかないですね。さあ何だい、ドラゴンの息、まあドラゴンの息はねコドランが経験してくれるから大丈夫でしょう。まあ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 、これでお互いね勇気の打ち合いになるんで、あとは削り合いですよ。こんなに今回不利な要素あってもさ、今互角だからねメタドラがもうさ何一つ動いてねえんだよ今回で、お互い相打ちでしょこれは。あれ嘘え、何向こう勇気溜まってないのかよ、信じらんねえぞお前ら。お前何してたの、お前俺すげえナメコみたいになった時お前何してたのってえ、モリーさん何してたんすか、一体何してんすかモリーさん。なんと伝説のモンスター倒してしまうとは。弱かったで弱かったぞ、モリー。どういうことや、これは。おい、動画まだ7分やぞ、撮って。前回たちと違ってよ。あ、普通のカードで勝負する？オッケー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 、よかったよかった。そうだね。さあ、お前のチーム見せてくれ。そうだよ、モリーのチーム見せてくれやん。そんな、まあさ、レジェンドヒーローとかじゃなくってさ、お前のチームが見たいんや。モリーのチームをようやく見れますね。どんなパーティー？ナイトウチ？ああ、デンタサウルスはいるわ。ああ。はーん。いいパーティーですね。ダークドレーマでは私敗北を喫しましたけど、ちょっと勇者で行かせていただきます。はい。行きましょうか。オトマドラゴンキッズとキースダーガン。これでお相手いたしますよ、僕。あえて僕はモンマスで挑みませんあえて今回僕はモンマスではなく勇者で行ってあげますよ。はい、モンマス出すまでもないんすよモンマス出すまでもねえなーって思って、個人的に。はい、なのでちょっとね勇者でちょっとナメプに入りたいと思います、私。さあモリーのねガチパということで、確かにいいチームだね。デンタとデンデン竜。パッと見いいモンスターが並んでますね。確かにね。さあ、竜目剣行くぜ。で、いや、そいつ竜じゃないよ。獣、獣、獣。はい！いいね。こういう戦い、久しぶりだ、こういう戦い。うん。さあ、ブレスキャノン誰に行く？おーい、マジかよ！コドランブレスキャノンの頭は悪いのね。デインの頭はいいのに、ブレスキャノンの頭は悪いのに。そうそう、砂煙ね。これで幻惑にできるからね。いいチームですね。ね、冷たい息。まあ、冷たい息は言うてそんなに食らわないでしょ。ああ、結構食らうわ、竜神の鎧が。勇者が結構食らってたわ。アイスクラッシュ。いくぜ。はい、キスコちゃん。やっぱりキスコちゃんは今日もキスコちゃんも相変わらずのテンションだな。キスコちゃん、毎回なんかさ、動画映えするよね、君の活躍ぶりは。びっくりですわ、私。キスコちゃんにはいつも驚かされるよ、本当にな。様子を見る。カウンターだ。遊んで欲しいのか？カウンターの構えか。竜滅剣。おーい、見事にそいつカウンターだな。えい、見事にカウンターのやつに行ったな。おっと、相手の攻撃。ああ。さあ、キスコちゃん、アイスクラッシュ。さあ、今度はどうだ、キスコ、行くぜ。はい、当てる。いいね、しっかり当てたね。いいよ、いいよ。必殺
さあブレスキャノン。まあ普通に考えたらビッグアイに行くのが一番いいんだけどね。お前頭悪い、コドランの頭悪くね、ちょっとえ、ドラゴンキッズの頭悪いんだね、ブレスキャノンに至っては。ブレスキャノンに至っては頭が悪いよね。デインではあんなに的確にやっててくれるのにこんなに頭悪いんだ。火炎の息、まあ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 、ここはこれで。進化の表を使って3体がしっかり攻撃当たる。おっと、向こうもオッケー、読み勝ち、読み勝っていく。これは読み勝ちっすね、スペシャルカードの。いいね。さあ、問題はね、このターンに勇気を貯めれるかどうか。3体がしっかり攻撃当たれば、勇気がギリギリ貯まるかなっていう感じですね。この感じやと。お、完璧！はい、行くぜ、せーの、はい！半減しても208で強い。ブレスキャノン、当てていこう。しっかり当てていけ、コトラン。誰でもいい、当てればいい。89、次当てればってところかな。キスコちゃんかってか、やっぱりキスコちゃんじゃねえか、残ったの。やっぱりキスコ、お前かよ。いくぞキスコ。多分勇気たまる。よっしゃー、たまった、たまった、たまった。これでとどめが打てる。向こうが勇気溜まってなければっていう話なんですよね。ちょっと向こうの勇気は溜まってる説もあるな、これは。でもモンスターマスターっていうのは勇気が溜まりづらい職業なんですよ。多分溜まってないです。うん、多分ね、多分だよ。これで溜まってたら、あ、まあそれは向こうのインチキってことで、はい、それはもう向こうのインチキということにしておきます。はい、無理よこれで勝ったら俺はマウントを取るぞ。はい、勝ち、はい、勝ちなんだなんだ、もっとちゃんとしたのだ、これよ。モンスターマスターもちゃんとしたの、これは勇者使っとって、勇者使っといて言うときますけど、なんだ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 。いや、長い収録だったわ。森ミッション後半からマジでかかったからな。はい、勝ちですよ。そんなんで勝てると思ったのか、俺らには。勝ち、イエーイ。なんと、この音しか負けてしまうとは。非常に素晴らしい戦いだった。そうだね。次はモンマスライトしてあげるね。はぁ、苦しいぞ。はい、というわけで、あー、もうこれ、もう朝から撮って、もう今、夕方です。疲れた。また他に動画で、ね、もっと緩くやりましょう。本日は疲れました。お疲れ様です。